やっと午前の授業終わった。ドリン。妹が呼びに来てる。どうしたんだよ。こんなとこ来て。俺と一緒に弁当が食べたいって。それは、ちょっと。あ、いや、嫌いになったとかじゃねって。つうかさ、お前のクラスの友達と食べた方がいいんじゃね？だって、いつも俺んとこ来たら、お前の友達だったよ。みんな自分と一緒にいたくないんじゃないかって、誤解するだろ。それにさ、昼休みにお前が毎回来るから、周りの奴らに変な感じで見られるんだよ。義理の兄弟だから、できてるんじゃないかって。お前だって、そんな風にからかわれるの嫌だろ。つうわけで、な。とっとと自分の教室に帰って、友達と楽しくおしゃべりよ。こら、バカ。こんなとこで抱きつくなって。わかったよ。今日も一緒にご飯食べてやるから、一旦離れて、落ち着こう。お兄ちゃん、じゃない。俺も、少し、冷たくしすぎたよ。悪かった。あんな言い方したら。まあいいや。どうせこのクラスのみんな、俺たちのこと知ってるし。お前がいいんだったら、俺は別に気にしないから。バカ、からかんじゃねえよ。兄弟の仲がいいだけだっつうの。ほら、あいつらのことなんて気にしなくていいから。早く食べようぜ。よいしょ。いただきまーす。そうそう。じゃあ、もう一回ここの計算やってみた。オッケー。ちゃんと自分がどこで間違えたか理解してるし、今日はもうこんくらいで終わり。毎日頑張って偉いぞ。わかったよ。よしよし、頑張って偉い。これでいいか。しかし、この調子だったら、そのうちお前が教えてくれる側になったりして。ま、そうなんないように、お兄ちゃんも勉強頑張るよ。そうだな。学校だと恥ずかしいから言わないようにしてる。家だとついお兄ちゃんって言っちゃうけど。お前が甘えてくるから悪いんだぞ。子供だったらともかく、
お兄ちゃん、お兄ちゃんって、この歳でそんなに甘えてくるなんて。クラスの友達にも、ブラコンとか、兄離れできてない赤ちゃんだとか言われたら、からかわれてるんだろ？そのさ、ちょっとは恥ずかしいとか、思ったりしないのか？そんな満面の笑みで、うんなんて言われてもな。ったく。お兄ちゃんが欲しかったっつっても、ここまで筋金入りのブラコンになるかよ。兄として、お前の将来が心配だよ。けど、もしお前が他の人と馴染めなかったら、お兄ちゃんが責任持って面倒見てやる。バカ、違うっつうの。今のは喜ぶとこじゃなくて、そうなんないように頑張んなきゃってこと。とりあえず、もう遅いし、夜更かししないで歯磨いて寝るんだぞ。明日だって、学校あるんだから。それじゃ、おやすみ。ぐっすり眠ってるな。学校から帰って、ほとんど休まずに勉強したんだもんな。そりゃ疲れるか。寝顔も可愛いな。お前は、お兄ちゃんが好き。お兄ちゃんが好き。お兄ちゃんが大好き。好き。お兄ちゃんが好き。好き。好き。大好き。好き。大好き。大好き。将来はお兄ちゃんと結婚したい。お兄ちゃんが大好き。好き。絶対にお兄ちゃんじゃなきゃ嫌だ。お兄ちゃん、お兄ちゃんが大好き。お兄ちゃん以外の男子大好き。お兄ちゃん以外の男子好き。でも好き。お兄ちゃん以外大好き。お兄ちゃんが大好き。お兄ちゃんが大好き。うちに来てから、ずっとこれを続けててよかった。おかげで今お前は、お兄ちゃんのことしか考えらんない。かわいいかわいい妹に育ってくれてるもんな。ブラコンでいいんだ。兄離れなんてしなくたっていい。
ずっと愛おしい赤ちゃんのままでいて、俺が一生甘やかしてやるから。お前はお兄ちゃんが好き。お兄ちゃんが大好き。お兄ちゃんのことしか考えられない。お兄ちゃん以外の、お兄ちゃん以外の男は、お兄ちゃんのことが好き。